ソルリパブリックはアメリカカリフォルニア州サンフランシスコに拠点を置く2011年設立のオーディオ製品メーカー。ソルリパブリックはセイブアース・オブ・サウンドと呼ばれる200人以上のアーティストやアスリート、ミュージシャンとパートナーシップを持つ。ソルリパブリックのヘッドフォンはヘッドバンド、ハウジング、ケーブルが取り外し可能な設計で豊富なカラーバリエーションが用意された。 交換用のヘッドバンド、ケーブルとの組み合わせによるカスタマイズが特徴。ライフスタイルに着眼を置いた商品作りを心がけており、他のオーディオメーカーとは一線を画する。また、ソルジャーと呼ばれるソルリプビックを支持する人たちのコミュニティを形成している。ソルリパブリックは、スコット・ヒックス、セス,スコムとケビン・リーにより2010年に設立。リーは、ビーツ・エレクトロニクスで働き、 ヒックスは、インフォーカス社の取締役を務めた。リーの父親であるノエルリーはビデオ及び、オーディオケーブル会社のモンスターケーブル社の創始者である。社名のソルは、サウンドトラックオブライフの頭文字から命名された。2011年7月に、同社は、投資資金提供において520万ドルを受領し、続いて2012年7月に2200万ドルを受領。 2013年8月にモトローラ社と協力し、デッキポータブルスピーカーを導入した。このシステムはモトローラのスマートフォン元 X で機能する仕様であった。その当時同社の従業員は85名にまで成長した。同社は2014年3月にさらに2700万ドルを調達し、従業員は100人に達し、26000の小売店で製品が扱われた。 リバーウッドキャピタルとグリーンウォークスキャピタルマネージメントから調達された資金により新製品の開発と国際市場への進出が期待されている。2013年10月10日より韓実電機株式会社が正規輸入代理店として日本国内での販売を開始。ソルリパブリックのヘッドホンは世界初となる交換、取り外し可能な設計で、 ヘッドバンドと着脱式ケーブルは交換することができ、カスタマイズが可能。フレックステックと呼ばれるポリマー素材で作られたヘッドバンドにより耐久性にも優れる。EDM シーンのトップアーティスト、カルビン・ハリスがチューニングを手掛けたプロフェッショナルヘッドフォン。スタジオ、DJ、リスニングの幅広いスタイルに向けられたプロフェッショナルモデル。X3 サウンドエンジンを搭載した。 オーバーイヤータイプのヘッドフォン。パワフルな低域とクリアな中域が特徴。トラックスシリーズの最上位モデル。V12 サウンドエンジンを搭載し、ディープな低音からクリアな高域までのワイドレンジが特徴。真っ白なソナカソフトイヤーパッドとステラーカラーを使用したゴージャスなデザイン。V10 サウンドエンジンを搭載し、深みのある低音。 クリアでナチュラルな広域を再現。ブラック、グレー、ホワイト、レッド、ブルー、パープルの豊富なカラーバリエーションが特徴。トラックスシリーズのエントリーモデル。V8 サウンドエンジンを搭載しており、不要なノイズは排除される。ブラック、レッド、ホワイトの3カラー。ソルリパブリックの特許イノベーション、フリーフレックスを採用。ライフスタイルに着眼を置いた、スポーツタイプのイヤフォン。 最軽量素材により一般的なイヤホンのほぼ半分ほどの重量。i5 サウンドエンジンによるパワフルなサウンドも特徴。i6 サウンドエンジンを搭載したイヤホン。ディープな低音と明瞭なボーカルが特徴。丸型のハウジングを採用し、抜群のノイズアイソレーション効果を発揮する。カラーはブラック、ブルー、アルミニウムの3カラー。ケーブルにはフラットケーブルを採用。 アンプズと同様のデザインに i 4サウンドエンジンを搭載。カラーはブラックとレッドの2カラー。ケーブルにはフラットケーブルを採用。イヤホンのエントリーモデル。i にサウンドエンジンを搭載し、リーズナブルでコストパフォーマンスに優れた人気モデル。カラーはブルーステラー、ホワイトブラックの2カラーと、Android 対応のシングルボタンモデルのブラック、ホワイト、レッド。 ブルー、レモンの5カラー。交換用のヘッドバンド。サウンドトラックヘッドバンドが8カラー。マスタートラックスシリーズ対応のサウンドトラックマスター、ヘッドバンドが3カラー。サウンドトラック、サウンドトラックマスターヘッドバンドは全、トラックス、マスタートラックスシリーズ共通で使用可能。その日の気分やチョイスによって交換可能な、リミックスヘッドバンズシリーズはフレックステックと呼ばれる。 ポリマー素材によって作られ、非常に耐久性が高く、バンドをひねっても曲げても破損を心配する必要がない。シーマーズ、エイリク、ソルリパブリックメイクスノイズ、ポートランドビジネスジャーナル、リリーブド1エプリル2014。ありがとうございます。